はい、ですね、今日ちょっとまあ、なんだろうな、残念なお知らせではないかもしれないですけど、わかんないですけど、花火ですね、花火のことに関して今日は話します。花火のことを今日話すんですけど、まあ、今まで自分でやってきた花火を年一にしようかなと思って。年に一回ね、にしようかなと思って、今、押し入れにある花火がなくなったら、とりあえずは、まあ来年までやんないかな。もうカウントダウンの花火もちょっとできなくなっちゃって、クリスマスの花火はやるんですけど、で、10月中にやりたいなと思ったんですけど、もう雨とか、なんか、続いてきて、で、やれない日とかもね、あって、10月にそんなこだわらずに、まあ、11月になって寒くなったとて、まあ、着ればね、やりに行けるんで、着込めば、やりに行けるんで、さすがにね、12月になっちゃったらもう、クリスマス来ちゃったらね、できなくなっちゃうから、もうそろそろ本当にやりたいなーって思ってんのにできないっていう。なんでまあ、10月にはこだわらず、11月のどっかでできたら、できたらっていうか絶対やりたいですね。で、とりあえずまあ、あそこの、まあ、なんで花火が年一になったかですよね、まず。話します。しっかり。で、ボーリング買ってたんですよね、前まで。前までっていうか、去年、今年の5月までやってたんですよ、ボーリング。マイボールを3年前に買ったやつでやってたんですけど、暑くなっちゃって。で、暑くなった時期にもう暑いから行かなくなっちゃって。で、まあ行かなくなった、その5月の下旬かな。もうそこからもう今までずっと行ってなくて。でも、ちょっとまあ涼しくなったらやろうかなと思ったら寒くなっちゃって。まあでもしょうがないですね。でまあボーリングに専念しようかなと思って、その花火を年一にしようと思ってるんで、まあもしよろしければなんですよ。もしよろしければなんですけど、僕はインスタもやってて、そっちだとも、なんかしょっちゅう、もういろんなもう、ジャンル花火にこだわらず、いっぱいなんかいろんなもんあげてるんで、もしよろしければ、こちら、インスタのアプリ持ってる人、フォローして、僕の投稿を見てくれたら嬉しいです。多分ね、もう YouTube だと上がる回数とかもすごいお待たせしすぎて、多分面白くないかもしれないですね。もしかしたらインスタの方が楽しませれるかもしれないです。なんで、まあ、正直言って、YouTube よりインスタメインになってきちゃってる部分もある。なってきちゃってるっていうか、インスタメインで最近やってるんで、まあ、よければインスタ来てください。インスタだったらね、ほんと、なんか買ったらあげて、なんか鳥が電線に止まったら撮ってあげて、なんか、ね、運河に、映画泳いだったら撮ってあげてみたいな、いろんな本当にもう、それこそ愛犬も写したりしてるし、まあ、ボーリングの球も写真撮ってあげてるし、なんですね、もうそれ、もう結構やってるんでね。よろしくお願いします。じゃあ、ご視聴ありがとうございました。